こんにちは、ゴルクです。ということで、現在6時過ぎたぐらいですかね。8月31日、東京生活最終日というふうになっております。はい。寂しいですね。寂しい。普通に寂しい。この部屋と別れるのも寂しいし、東京の新宿の景色がもう見れなくなるってなったら、やっぱり1ヶ月も住んだらね、情が移るもんですね。住めば都とはまさに言ったもんですよ。まあ本当に都なんですけど、東京は。まあ、何が言いたいかって言いますとですね、ずっと編集と撮影だったわけですよ。今日も京都で。なんでかというと、明日、東京から大阪に移動するんですね。車で。で、明日なんか絶対に撮影とか編集とかしてる場合ではないんですよ。だから今日もこの後、できれば一本やっときたいんですよ。一本編集までしときたいんですけど、まあ最低限終わらせられるところまで、終わらせておこうって思って、で、今の時間になったわけですよ。本当は最終日ぐらいは東京ではっちゃけたかったんですけど、まあね、どうせ大阪行くしね、大阪でも遊べるし、東京もね、たくさん遊んだんで、まあいいかなって思ったんですけども、まあね、はい。まあ、ちょっとね、まあ、遊びたかったなっていうのが正直なところです。はい。ということでね、今からなんですけども、まあちょっと、もうちょっと、暇を潰したらですね、車を取りに行こうかなと思います。で、明日、9月1日まで僕撮ってるんですけど、なぜか9月1日まで撮ったら、9月1日の朝9時までには出なきゃいけないんですよ。これちょっと俺おかしい話だと思ってて、9月1日まで撮ってくださいって言ってるのに、朝9時までしか使えなかったら、じゃあ9月1日までいてないじゃん。9月1日にはいるんだけど、9月1日の23時59分まで入れるって思うやん。違うんだね、やっぱり。まあでもね、その分、そしたら、ね、9月1日まで、2日まで取らなきゃいけないってことってなっちゃうもんね。まあ、別にそんな大した問題ではないんですけど、はい。ということでね、まああと、ちょっとしたら車を取りに行こうかなと思います。その間、ちょっとね、まだ、ちょっとだけ撮影しようかなと思ってるんですけど、まあ別にそんな大した撮影ではないので、ちょっと新宿行こうかなと思います。じゃあ、とりあえず新宿向かいましょう。じゃなくて、ちょっと俺が住んでた若松タワーだっていう場所、ちょっと紹介したいなと思います。まあもう、どうせこの部屋からどっか行くので、もう今更ね、バラしてもいいでしょうということで、とりあえず見に行きましょう。可愛くない？可愛いな。近づいたら逃げちゃおうかな。こんにちは。こんにちは。ああ、やっぱ逃げない。あ、でも飼い猫だね。可愛い。逃げ方がゆっくりだ。若松川だってこういう街なんですよ。これ新宿だとは思わなくないですか？こんなに自然あると俺も思わなかったもん。あ、だから、自然ないから俺東京じゃ暮らしていけないなと思ったんだけど、全然そんなことないね。がっつり公園じゃん。石川県ですって言われても全然信用できるレベルの、石川県に失礼か、それは。石川県がまるで山しかないみたいな。そんなことはないんだけど、でも、やっぱりその北陸とかってこういう自然な公園多いんや。そういうのだと思っちゃうよね。いつも僕の部屋はもっと駅の方なんですけど、この公園を抜けていくとマックとかドンキとかがある場所まで行けるんですよ。いつもここのルートで、そこに行くんで、ちょっと自然の中を歩きながら、その毎日過ごせたんで、そこは若松河田にいてよかったかなって思います。この景色ともお別れか。はい、これが国際医療研究センターっていう名前だったかな。なんかそんなような名前だったんですけど、これがあるので救急車が結構通ってたんですよ。で、もう一個、これの、もっと駅側があっちなんですけど、あっちの方に行くと、今度は女子医大があるんですよ。なので、病院が2個ありますと。それは救急車めっちゃ通りますよねって話ですよ。この若松河田っていうところなんですけど、一応新宿区に当たるわけですよ。新宿まで2駅ですよ。それはちょっとは、例えばし、ね、なんかこう、お店がたくさんわーってあったりとか、ね、仮にも新宿区ですから、ね、新宿ですから、それなんかあるでしょって思うじゃないですか。本当に何にもないんですよ。びっくりするぐらい何もなくて、ちょっと美味しそうなうどん屋さんがあるぐらいで、まあ本当若松河田という場所は、かなりその地方に似たような街づくりになってるので、まあ、東京の中でも地方を感じたい方におすすめなのではないかなと思います。あと、救急車の音が好きな人はぜひこちらの方に住んでみてはいかがでしょうか。はい、駅前までやってまいりました。ほら、なんか東京っていう景色じゃない、新宿っていう景色ではないですよね。一応駅前のコンビニがあっちにローソンがあるんですけど、もうほんとそれだけで、あと奥にタリーズとかあったりとかして、で、その奥にスーパーがありますね。
24時まで空いてるんで、まあ、結構遅くまでやってくれるなって感じなんですけど、まあ、そこはね東京を感じましたね。以上ですね。はい、もうあと特に思うことがないです。はい、これが若松川田です。若松っていう場所と川田っていう場所がくっついてるから若松川田らしいです。でこっち側が何口なのかな、川田口っていうのか、こっちが川田口で反対側が若松口っていう方になってて、それを2つくっつけたからこの名前になったという感じの駅で、どうでもいいですねそんなのは。もうだって、はい、だって住宅街ですもん。あそこに中華料理屋あったね、入ってないけど。あ、1個だけあったわ。何この建物、すげえおしゃれでさ、ちょっと入ってみたいなーっていう気持ちがあるんだけどさ、全くもって何の建物か分かんないんだよね。多分高級ななんかフランス料理とかじゃないかなって勝手に思ってます。いつか入りたいなと思ってます。パスモに慣れちゃった。はい、ということで新宿です。今日で最後です、この景色も。はぁっていうため息しか出てかっていうことなんだけど、あの建物って何？ずっと気になってて、で東京のさ、東京、ずっと東京だわ、あのラクーアに行った時もさ、観覧車からあれが見えたんだよね。で結局のところさ、あれが何なのかよく分かってないんだよ、新宿にいながら。でも新宿のシンボルってことだけは分かってたから、ちょっとあれが何か見に行ってもいいかね。この辺さ、山手線一瞬の時に歩いたんだよね。だからちょっと分かっちゃったんだけどさ、あれ新宿っていうかもう代々木に近いな。あ、もう近づいたら代々木駅ついちゃったじゃん。来た来た来た、近くまで来たよ。近くまで来ても未だ何の建物か一切情報がない。さあ近くまで来たけど、フレッシュネスバーガーがあるっていうことは今分かったけど、それは違う建物っていうか、その建物の一個前にあるだけだから違う建物なんだけど、何これ本当に書いてあ、これか、 NTT ドコモ代々木ビル。そうなんだ。こんにちは。こっちがマジの会社の方か。でその近くにこう飲み屋さんがあったりとか、もう本当にこれドコモだよね、ドコモショップがあったりとかするわけね。なるほどね。こうやってちょっとビル眺めるだけでも東京って綺麗だもんね。東京に来て酔いしれる人の気持ちがようわかるわ。ということでもう撮影も終わってるし、まあ東京の謎も解けたことだしということで、今が7時15分ぐらいかで、行って帰ってきてちょうどいいぐらいかな。うん、ちょうどいいと思うので、もう今から部屋に戻って、部屋に戻る必要ねえな、そのままもう、車取りに行きます。桶川まで行きましょう。久々にハンドレッド号に会えるわ。いや待て、一回、いや必要ねえな。乗れた、OK。はい、桶川着きましたということで、車が走ってるのを見るとすごく安心する。別に東京でも走ってないことはないんだけどさ、こんだけさゆったりこうなんていうの、停車っていうかさ、あんまりできないじゃん東京は、そういうのがもう混みすぎて。だからこんだけ道路が空いてて、こうなだらかにみんな止まってるのを見ると、なんか俺のいるべき場所に帰ってきたなっていう感じがします。ちょこちょこコメント欄でも見てたんだけど、車のバッテリー大丈夫かと、まあ、そんなねことはね、もう承知の上で止めてますよ。はい、ちょっと心配です。でもバッテリーが上がったとしても対処方法はありますので、まあ、それでなんとかしようかなと思います。多分かかると思うけどね、1ヶ月置いたぐらいで、そんなね、うちのハンドレッド号そんなしょぼくないと思うけど。わあ、みんな見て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 、駐車場があるよ、コンビニに駐車場があるよ、久しぶり久しぶり、あーもうこんな幸せ、いいんすか、もう贅沢ですよ、こんなに土地贅沢に使ったら東京だとブチギレですよ。ほんとテンション上がって、なんか買っちゃおうかな。ザバス買っちゃった、ザバス。いやこうやってね、あえて暗いところに今撮ってるんだけどさ、この暗さも貴重だよ、東京だとなかなかないよこういうの。久しぶりねえ。俺さ、なんでさ、俺がさ喋るとさ、ここ別に経験者多い場所じゃないじゃん、なんで。ほら、なんでだろうね、神業だよね俺がしゃべ、いやダメだよ、疫病神だよ。じゃあ俺だって喋ると救急車が来るのも、救急車って別に走らない方がいいからね、極力。っていうことで、ただいま、元気してた、
特に荒らされた形跡もないね。まあなんかこう貴重品があるわけでも何でもないのでいいんですけどね。喋ると来るね、ほんと。ということでちょっとじゃあエンジンかけてみましょうか。さあいきますよ。あ、全然かかるね。 OK でした。よし、じゃあということで新宿まで戻りましょう。で、今から戻ったらだいたい9時半か10時ぐらいになると思うから、そしたら12時間でいくらっていうところに止める。今回はミスをしない。それで明日9時には出なきゃいけないから、どうせあの部屋は。それで車に戻って、でそのまま大阪へ行こうという感じで行きたいと思います。まあ帰ったらそうだね、荷物もあの積み込みたいから、それ積み込んで晩ご飯で寝るという感じですね。はい、じゃあ行きましょう。ちなみに言ってた応急処置はこれです。これあのバッテリーが上がってしまった時にこれ繋いでエンジンかけると普通につくようになるんですよ。なので僕はこういうねモバイルバッテリー復活器みたいなの持ってるんで、別にまあ上がったとしても大丈夫だったと、ね、そういう有能な人間が僕ですので、いやまあ普通に Amazon で4000で売ってます。そこのドンキにはよくお世話になりました。そしてあそこの一棟でも動画を1本撮らせてもらいましたということで。ガソリンなんですけども、怖いなぁ、これいくらだっけ、180円とか書いてあったよなぁ。 おいくら181円だって。まあどうせ満タンにしないと大阪まで行けないから、まあ満タンにしても大阪に行けるかどうか分かんない、この車は。見てこれ絶望だよね、この表示高っ。はい、入れ終わりましたということで、お会計5475円。軽自動車の金額じゃないってマジで。ああ絶対に経費に入れる、絶対に絶対に経費に計上します。はい、経費入れです。引き続き向かいましょう。車に乗って着きました。あ疲れた。1時間ちょっとの運転で今10時15分ぐらいです。とりあえず今上にある荷物を全部この中に全部移していきたいと思います。これでもう明日は何も荷物を持たずに部屋から出れると、そういう感じで行きたいなと思います。まああんまりここ長くは止められないんでサクッと行きたいと思います。はい、ここにあるのが全部荷物ですね。これを全部今から移す作業にしていきたいと思います。 3,4 往復ぐらいすれば終わるんじゃないかと思います。頑張ります。はい、無事綺麗になんとかなりました。ちゃんとねもうこういうところの掃除も済ませております。結構使い混んじゃったんで、汚かったんですけど、ちゃんと綺麗にしてお返しいたしたいと思います。はい、止めました。今回はねちゃんと最大料金ありますから。で今回は夜間だと500円なんですよ。しかも8時まで500円なんで、まあ明日の俺が異様に早起きだったら500円で済みます。まあ、9時にどうせ出なきゃいけないので最悪でも1400円、1700円なんですけど、まあどっか止めるよりは、あの他のところ止めるよりはまあ安いのかなと思います。ただ僕が、ちょっとやらかしたら、結構な金額いくんですけど、まあ僕がやらかさないことを祈りいきたいと思います。まあでもね今日俺多分熟睡できると思うんですよ。しっかり早めに寝られると思いますので。っていうのも僕昨日3時間しか寝てないんですね。はい、昨日寝たのが4時ぐらいなんですけど、起きたのが7時とかだったと思いますので、まあ、かなり、熟睡できると思います。かなり今眠いので大丈夫ですね。はい、でしかもこの駐車場面白いんだけど、1なんだけど1台しかないよ。もう1台で終わりないよ。だから俺が入れたら満車になりました。はい、ということで彼には少し待っていただこうかなと思います。それではまた明日会おう。ということでね、まあ今日最終日なんでね、今回ついに Uber Eats 頼みました。やっとやっとだよ。俺があれだけさ、ね、切羽詰まった状況でも頼まなかった Uber を最終日だからって言って頼みました。であとコンビニでもねちょこちょこあのサイドのものを買ってきまして、でもうね、ああもう最後だからって言って Uber 使っちゃいました。まあいいんじゃない、今日ぐらい、今日ぐらいいいんじゃないかなと思います。東京生活結構頑張ったし、いろんなことも決めきってきたし、自分なりにこういろいろ変わったこととかも東京生活中ありましたし、考え直すこととかそういうのが結構あった時期なので、本当にこの東京生活っていうのは有意義なものだったなってすごく思います。一番はまあ TikTok が収益化したことと同じぐらい大事なのは、もう YouTube の1000円娯楽の方で大食い
に頼り切るというか、そういうなんか大食い兄貴でネタを探すっていうのを完全にやめますっていうことにしたことですね。僕の中でそれが本当に一番辛かったんですよね。また今日も腹をパンパンにしなければいけないんだって思いながら生きてきたので、この1年間本当にそれだけがもう正直言うと嫌で嫌で仕方がなかったところはあります。楽しい時期もありました。もちろん台本でも結構楽しげな感じで書けた時もあれば、何にも思い浮かばんな今日の台本ってすごく悩んだ時期もあったので、そういった意味ではやっぱり何かをやめる何かを始めるって本当に体力使うことだし、覚悟がいることだなっていうことをこの8月よく学ばせてもらったなと思います。ということで風呂行ってきます。まあこの部屋でこれやるのも最後だと思うんで、もうやっていきましょう。なんかさ、なんでこれ始めたんだっけ。あ、そうだ、鏡の代わりだ。これ左折したら偉いけど直進したらねちょっとあかんのっすよ。これ左行ってこの上の433という交差点を右に曲がったら、あの、うちに早く着くんですけど、下行っちゃうとね、ちょっとね、坂がめんどくさいんですよ。だからね、これ、左折するかどうかが問題ですね。はい。こういうことなんですよ。これを、まっすぐ行っちゃうとめんどくさいんですよ。まっすぐだと坂が多くて、左行って右来ると、そんなに坂はないです。はい。だけど、ずっとね、この、あの、自転車さんが止まってるんで、おそらくこれ、直進するんじゃないかなと思ってます。信号待ちでずっと待ってるってことは、別に自転車だったら左曲がればいいだけなんで。っていうことは、これは、直進するな？都営大江戸線をそのまま、素直にまっすぐ来るな？これはそう目論だぞ、俺は。この距離が4分で着くとは思えないんですけど、どういう道通ってんの、これ。どうやって通ってんの？いや、まだ動いてねえぞ。え、3分後、あ、だからこれ地図更新されてねえな。あ、でもこうやって来るって書いてあるから、ワンチャンこうやって来るってことは正解だね。おめでとうございます。あなたは非常に優秀な方です。優秀な方ですよ。ほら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 。もうありえないスピードで来ましたからね。はい、もうこれ、こんな速度で普通来れませんからね。あ、これ、この方は優秀だ。この方は優秀だ。チップあげればよかったな。来たよ。来たよ。ちょっと取り忘れちゃったけど来たよ。お待たせしました、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。失礼します。はい、今回注文したのはこちら、ババン、ココイチ。ココイチのポークカレーのエビの幸、海の幸とエビカツっていうね、完全シーフードカレーを頼みました。これね、多分店で食べたら1400円とかぐらいかな、今回ですね、ウーバーイーツで頼んだら1840円で、プラス配達料があるので2000円を超えましたね。はい、高級カレーです。あとはまあローソンとかで買ってきたのが、まあこんなんですね、まあ、サラダとあとちょっとシュークリームとあと R1 ですね。そしてこれを食べようと思ってたの、こちらカンパチのお刺身。これはファミリーマートだったかな、ローソンかな、ローソンで自然解凍で食べれるお刺身みたいな感じで、ちょっとコンビニのやつ美味しかったら今後も買おうかなっていう気持ちで買いました。はい。そういう感じでちょっと買ってきちゃったので、美味しいかどうかがまだわかりません。醤油わさび付き、あ、偉い。よかった。俺醤油どうしようかと思ってたんだよね。そのまま食おうかって、ちょっと悩ましいところだったんだけど、セーフでしたね。はい。ということで、こちらいただきたいと思います。いただきます。東京は今日で最後なんですけどもね、僕の旅はまだまだ続きますので、まあ皆さんもね、今後の僕のこのチャンネルも1000円娯楽も100円娯楽も全部期待していただけたらなと思います。いただきます。さて、カンパチのお刺身どんな感じなんだろう。せーの、うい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 、おーおー、ちょっとこれはん、どうなんだ、これカンパチだよね、カンパチの色じゃないけど、んー、ちょっと怖いな、うん、これ一応ね500円ぐらいしたんですよ。500円のこれだったらちょっともしかしたら味が良くなかったら高っって言うかもしれない。さあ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 、ちょっと喋ったいしな、なんかなんかな、なんかちょっとこれパッとせんな、なんか見た目がすごくなんか悪い、もうなんかいい印象が全くない。ちょ、大丈夫かこれ。パッケージこれですからね、パッケージ。いただきます。おー、カンパチだ、薄く切ったカンパチ。それそうなんだけど、なんだろうね、
期待 してる2個下ぐらいだった。カンパチのお刺身ですって言われたら、こう、を食べようかなって思ったら、あ、思ったよりっていうぐらいでした。本当に刺身が食べたいけど、今この時間にスーパーがやってない。で、スーパーがやってたとしても売ってなかった。でもどうしても刺身が食べたい。まあこれでいっかってなるやつ。それぐらいです。でも別に、食べれないっていうことは一つもないです。普通に、美味しいんですけど、カンパチはもうちょっと熱い方がいいな。さあ、ここ一。とにかくね、これがいいんですよ。海の幸トッピング。これが好きでね、エビとかも入ってるじゃないですか。で、エビカツですよ。はい、最高。うわー、いい音鳴らすじゃないですか、先輩。いただきまーす。最近思ったのは、俺は加熱したエビが好きなのかもしんない。生エビはね、そこそこかもしんない。やっ。うまっ。よかった、エビカツ頼んで。エビカツマジで高くて、トッピング、お付けしましたみたいな欄があるわけよ。そこでさ、まあ、いろんなのがあるわけじゃん。そのハーフスクランブルエッグとか、ハーフナスとか、ソーセージとか、野菜とかあるじゃん。エビカツが下の方にあってさ、プラス540円だよ。エビカツ、540円かしいだろって言いながらポチった。もう食べたかったもん。で、若松川田にココイチなんかない。もう新宿まで買いに行くのめんどくさいって思って、もう、泣けなしのお金を払って、もう、ウーバーで頼んでやりましたよ。またね、近々このチャンネルでライブ配信とかもやっちゃおうかなって思ってますんで、もしよろしければ、お越しください。こうやってね、僕、この自由な娯楽を通じて、晩ご飯もね、なんかいろんなものを試したいって思ってますんで、まあ、その晩ご飯ライブみたいなことをやろうかなって思ってます。ちなみに、僕のチャンネルをずっと前から見てくれてる人たちは、お、晩ご飯ライブ復活するんだって思ってると思います。はい。最近の方は全く知らないと思いますが、僕はね、晩ご飯ライブっていうものをずっとやってましてですね、一時期1ヶ月半毎日晩ご飯ライブをするってことをやってたんですけど、動画投稿も毎日しながらね、めっちゃ辛かったんですけど、でもね、そういうのもあってね、こうやって晩ご飯を食べながらこうやって配信するっていうことに慣れたっていうところもありますので、まあね、その時、遊びに来てくれてた人たち、サスチョビちゃんとか、いろんなね、人が、楽しみにしてくれてるんじゃないかなと思いますので、またね、晩ご飯ライブお待ちください。大阪で絶対やります。ということで、僕はね、この後ちょっとだけ編集あるんですよ。それだけ終わったら明日何にもやることないので、はい、それで、明日の出発を迎えたいなと思います。ということで、東京生活ありがとうございました。また、明日の動画でお会いしましょう。バイバイ。バイバイ。バイバイ。いちごのシュークリーム忘れとった。うまっ。